実際の企業さんから課題をもらって、それに対して考える力とか作る力とかデザインとか、そういういろいろなウェブ関係に必要な基本的な流れ自体も実際の形と一緒で体験する、そういうような授業ですね。2年生と一緒に合同ワークショップとかもあるんですけど、先輩たちに聞くっていうのが一番の経験だなと思いまして、忙しいんですけどアドバイスをもらいに行って、そこでおしまいじゃなくて情報共有として先輩から同級生にっていうつながりとかアドバイスとか、そういう機会が多いっていうのはすごいいいところだなっていうのと、卒業生がやっぱり業界人っていうので良い先輩でもあり、アピールするべき人でもあるっていう、成長とともにその成長がいいアピールになってるのかなと思うと、恵まれてる学科だなと思います。